こんにちは、やっくん住む焚き火クソ野郎です。今日もお庭で焚き火カレーやっていきます。今日はこちら、沖縄アグー豚カレー、になっております。ちょっと高級感のあるパッケージです。ちょっとどんなもんかやっていきます。これはよいしょ、すごい楽しみだったんやね。よいしょ。まずはひいたこうか。これね、もうおなじみです。おなじみ。これもだいぶなくなってきたよね。うわ、消えそう。ちょっと今日風がある。やることは毎度同じっすよね。とにかくさあということでやっていきましょうか。この光沢があるな。光沢感がすごいな。めっちゃ移動する。はい。ということでね、まずはあれなんですね。米を炊くところからいつものようにやっていきますと、もはやこの米炊くことに説明しないですもんね。いつものことすぎて。中にね、あれが入ってます。あれってなんだよ。もう研いだ米がね、水に浸されて入ってます。ちょっと風があるな、これな。風があると炎の熱が逃げちゃうかな、これ。どうでしょうか。
前でこの絵撮ってるけどさ、使い回しでいいんじゃねって。ご飯炊くところから撮影する必要ねえだろ。木のサイズが大きいな。木のサイズが大きい。あるある。乾いたもんは去年取ったけど、もうこれでいけるな。いけるいける。わらも全然ある。意外と高いんだ。溶け出した。蓋が浮いてきたね。から10分。ここから10分。そうか。弱火で10分ね。
るまでにまだお時間がありますので、紅生姜とエビを練り込んであるやつなんですよね、これ。うまそう。まあ、ちっと温まりゃいいでしょう。うんうん、うまっ。紅生姜いい感じだ。うまっ。
てやろう。まあまあ。やばいな、今日これ木がでかすぎだな。でっかいか細いんですね。どうしたの？ゲップがえぐい。温まりゃいいわ。ということで10分経ちましたので、これを火から外します。ちょっと弱火すぎたかな。今日はもしかしたらご飯がゆるすぎで失敗してるかもしれないですね。あんま熱くないもん。大丈夫？
とお湯を作りますと。これでね、あれをあれするわけですわ。炊くわけですね。炊くっていうカレーを温めるやつね。ちょっともうちょっと食べよう。チキンナゲットミニ。これなんだよ。見えない。焼けてんの？見えねえ。多少は焼けてる？焼けてっか。まあまあ中続けます。すごい。これもしかしたらもう沸いてきそうなの。強火だからな。なんか変なジューっていう音するのこれ。かつてないほどのスピード感でこれ沸いてるかもしれない。すごい。見えないんだよなこれね。中どうなってるか。この木がどう組まれてるかがこっからじゃね。ちなみにこの沖縄アグー豚カレー、どこで買ったかっていうと、前の海軍カレーと思って物産展みたいなところに仕事でね行かなきゃいけなかった時に、ついでに買ったやつの1個ですね。太陽の恵みのもと、沖縄本島で育ったアグー豚を贅沢に使ったカレーです。大人向けのスパイスでコクのあるまろやかなアグー豚カレーをご賞味ください。アグー豚を贅沢に使ったカレーなんですね。美味しそう。多分高級カレーなんですよ。結構いい値段したんですよね、確か。5、600円かな。なんかそんくらいしたような気がしますね。レトルトのカレーも様々ですね。この5、600円ぐらいのやつもあれば、ね、2、300円のもあるじゃないですか。で、これは5、600円の高級タイプのやつですね。
できればね沖縄に行った時に買いたかったですけどね。沖縄行こう行こうっつって嫁さんと話してるんですが、まあねちょっとご時世とかまあもろもろあってなかなかね。一応その旅行資金には手をつけずね生活はしてるんですけどね。もうちょっと欲しいけどね、旅行資金。やっぱ靴のサイズが結構でっかいな。入らん。入りますよ。何ぼだったっけ。わからず。カタカタ言ってるってことはいいってことじゃないの？入れちゃいましょうか。お、珍しくほんとちゃんと沸いてるわ。これ写真撮るのほんとめんどくせえんだよな。マジで誰か写真部おらんかな。うん。これでっかいな、これ絶対無理だな。入る気もせんな。アグー豚、アグー豚ってのは何だろう。アグー豚。さて、まあ夜間にですわ。問題はこっちだね。よいしょ。今日のご飯さんはちょっと自信がないからね。どぎゃなっとるかわかりませんが。いきますせ。うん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 。相変わらずいい感じやわ。自信ないとか言いましたけど、やっぱりね
上手にできておりますよ。どうするんだ、不器用さが。これね、今日も半分は嫁さんに取っとくので、ちょっとあれか、やっぱ緩いか。でもまあいいか、ちょうどいい。いや結局ご飯炊くの失敗せんな、すごいな。写真撮るの好きな人が羨ましいよね。得意でも好きでもないからな、辛いんだよ。撮らにはいいじゃんって話なんだけどね。投稿はだけはしたいんだよね。わがままだよねと。そうそういっか。どういう動きがしてるの？いや、いい香り。赤いね。肉の塊がすごい。さあこれ大変なことになってる。今日は火力が強い。火
火力3が強いっすわ。いや。今日のこの木の雑さを見てほしい。こういう木だから。よしよし。秋って台風さえ来なければ天気がいい日が多い。さあ、ということですね。ちなみに今日はこんな銀河高原ビールということで、これ何だったっけな。昔サンマルクでバイトしてる時にもこの銀河高原ビールって置いてたんだよな。ちょっと高級なのかな。すごい人気あったけど。ちゃんとリッチにもスポット当ててやれよって思うけど。いただきます。ではカレーの方いただきます。歩いてきた。いいね。カレーかい。スパイシー。アグ。沖縄。アグール。アグー豚？アグーと。アグー豚かい。有名なんかな。アグー。なんか聞いたことはあるけどな。アグー豚はな。このカレーらしくて結構辛い。辛い。今食ってみる。でもこれやっぱ豚がうまいね。やっぱりね。こういうのってなんで豚のどこなんだろこれだろうね。ちょっと脂身があるとこ。脂身あるところ。この肉とはさすがに書いてない。結構そのトロトロに柔らかいみたいな感じじゃなくてさ、歯ごたえが結構ある。でも旨味もあるから美味しい。肩肉。肩って前足のやつ。うまっ。この脂身、これなんだよ。その背脂じゃねえよ。柔らか。1合のご飯をいっぺんに食べるんですよ。いや、これ半合。こっちにもう半合残しておいて、それあとあゆみんに。そう。これがもう一個あって、だいたいこれ俺が庭で食べて、あゆみんが帰ってきた後に、あゆみんはこれまたこう中で温めて食べるっていう、そういう週末なんですね。いや、美味しい。しっかり野菜を追加してください。後で。そうね。後で野菜食べるわ。この赤さはやっぱ辛さの赤なんだろうな。でも違うな。
赤いのはトマトソースだ。結構これ辛くて大人の味って感じだな。高級な味だ。でもこれ好きだな。また欲しいな。うまっ。でも木のサイズはやっぱもうちょっとちっちゃい方がいいな。あ、これも柔らかい。やっぱ柔らかいところか。なんかね、肉が大きい塊がゴロゴロと3、4つ入ってるけど、なんとなく部位が違うというか、それぞれ歯ごたえが全然違う感じだな。脂身のところはめちゃくちゃ柔らかいし、その中間があって硬いところもある。一番初めに食ったやつは硬かったの、でもそれはそれでうまいんだよな。なんかこんな焚き火の前で食ってるけど、これ多分ワインと合うんだよ、多分な。ワインと合いそうなカレーな気がする。素晴らしい。今日はあとこの燃やす木が大きすぎたもんだよね。でもね、これもう切るのはめんどくさいんだよな。割れるサイズじゃないと。このゲップって本当どうなんだろう。まれにね、ゲップフェチの人にいますもんね。
この前英会話奮闘記っていう英会話学習を僕がやってるところをただただライブ配信するチャンネルの方でゲップフェチなんですっていう人が現れましたもんね。もう来てくんないのかな、この人。よいしょ。食べ終わりました。美味しかったです。パッケージに高級感がありましたけど、やっぱ味も高級感がありました。さっきも言ったようにワインと合わせたら美味しいんじゃないかなと思います。よかったらね、このカレーと出会った時にはちょっとその高級感のある感じで食べてみてください。それでは今日はこれで終わっていきます。バイバーイ。